持ってきてもらって非常になんかグッとくるメロディーだったので、それにつながるような A メロ、B メロを作ってみたんですけど、ね、なんですかね、前向きになるような曲なので、本当に素晴らしい曲だなと思いました。ライブもなんかジュナちゃんが、ね、自分でアコギを弾いて、あのなんだろう、やっぱり歌詞の世界観が、まあね、このコロナ禍でなかなかお客さんと一緒にこう楽しんだりとか声出したりとかできないので、その部分での歌詞があの皆さんにこのライブで伝わるんじゃないかなと、ね、思います。皆さん、始まりの歌どうでしたか？今回ツアーのために曲を作ろうっていうことになって、この始まりの歌を作ったんですけど、あのツアーのバンマスをしてくれている島田さんと一緒に曲を2人で作って、なんか最初大丈夫かな、ドキドキっていう気持ちだったんですけど、いざ一緒に作ってみると本当になんか一人ではできないような曲が作れて、私もあ、こういう経験もすごくいいなって思ったし、今後もやりたいなっていうふうに思いました。あと歌詞はツアーが2年半ぶりだったので、こう私にとってライブがどれだけ大切なのか、みんなとのこう2年半会えなかった時の気持ちをたくさん込めているので、それも聴いてほしいなと思います。なんかツアーでこの話をしてみんながうんうんってうなずいてくれているのを見て、ああみんなと同じ気持ちなんだなって思えて、本当にこの曲を作ってよかったなと思いました。アンケートとかも見たんですけど、みんなこの曲が良かったって言ってくれる方も多くて、あ、こうやって新しい挑戦をするとみんなが受け止めてくれて、私も前に進もうって思えるんだなっていうのを改めて感じることができました。そしてこうやって CD にも入れることができて、みんなにライブ以外でもたくさんたくさん聴いてほしいなと思っています。レコーディングもライブでついてくださるバンドメンバーの皆さんと一緒にやったので、めちゃめちゃ温かい雰囲気でレコーディングをすることができて、曲も本当にあったかい曲になったなと思っています。皆さんぜひ楽しんでください。バイバーイ。